えっと子供に対しての動画を作ったんですけど、お子ちゃまに対してのお兄さんの歌っていうやつを、そんな気持ち悪い動画を出すなと母親に怒られましたので、真面目な動画いきます。もしもこの世界が「あ」しか言うことができない世界だったら、ああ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 次いきます。この世界が右手しか動かせない世界だったら、お前早くしろっつってんだろ。早くせいせいせい。次、全く口が動かせない世界だったら、私の名前は本京介と申します。あだ名を RJ ヒーと申します。 RJ ヒーというのはラッパージャーニーズポリグロットの曲でございまして、ですからですね、何と言えばいいんですかね。それをちょっと私の方から口にすることはできないんですけれども、具体的に言いましょうか。じゃあ一曲歌を歌いましょうね。ルンルルンルルンル Somebody tonight ルンルルンルルンル Somebody tonight Never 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 somebody tonight 以上になります。どうもありがとうございました。